皆さんこんにちは。エンクリプトのラーナマネギンです。このチャンネルでは仮想通貨と英語を学ぶチャンネルです。なお私たちの情報を参考にしていただくのは嬉しいですが、投資の際はあくまで自己責任でご判断するようお願いいたします。はい、今回の動画は仮想通貨プロジェクトテンセットについての考察動画です。先日テンセットの新体制であるテンセットニューオーダーについて解説動画を作成しました。今回はその続編としてテンセット社がこれから新たに始めるビジネスとそれがもたらす変化、テンセットホルダーへのメリットについてスライドも使いながら深掘りしていきます。初めての方は以前の動画からご覧になっていただくとより理解が深まりやすくなるかと思います。既存のテンセットホルダーの方やこれからテンセットに関心のある方の情報収集の一つになれば幸いです。それでは内容に入っていきます。荒っぽいですが一言で言うと、新規事業はジェムの製造機だというのが私の意見です。テンセットは新しいビジネスモデルとして2つの事業を発表しました。1つ目は監査ビジネスで、こちらは以前の動画で説明をしています。今回2つ目の新しいビジネスモデルはテンセットスマートコントラクトディベロップメントということで、スマートコントラクトの開発事業です。新しい挑戦のメリットはインクリッシュキャッシュフローフォーバイバックスアンドバーンズということで、安定したキャッシュフローを生み出しそれをバイバックに使えることと、Greater exposure to early stage project with huge growth potential ということで、早期に有望なプロジェクトと関係性を結ぶことができる点です。これらがうまくいけば、ジェムやエアドロー枯渇せず安定して算出して祭りが来るのではないかと思っています。はい、それではですね、ここからはスライドを使って整理して詳細を見ていきます。テンセットのこれまでのビジネスモデルは ETF 2.0 を掲げた投資ファンドでした。例えば TGLP のローンチパッドやジェム、ビットコインなどの主要な通貨のトレード、TGLP NFT などを販売するオークションなどで利益を得ていました。テンセットニューオーダーでは既存事業に加えて新規ビジネスで事業拡大を狙います。現在明らかになっているのは監査事業とスマートコントラクト開発の2つになります。テンセットのこれまでの事業ではローンチパッドとして TGLP で4つのジェム、メタヒーロー、エバードム、タンガエクスチェンジ、サトシアイランドのローンチを行いました。また TGLP に関連した NFT を4つマーケットプレイスで販売し、ステーキングサービスでエアドロップを行うインフィニティでは54個のプロジェクトが参加しています。また新規事業をサポートするインキュベーターではアラスカゴールドラッシュなどの3つのプロジェクトが関わっています。テンセット社はこれまでの事業の実績を踏まえて新規ビジネスを行います。その結果得られるメリットとして3つ挙げさせていただきます。まず一つが安定した収益の拡大を行い、トークンのバイバックを行うという点です。結果としてテンセットホルダーはテンセットの総量が減るので相対的には価格の上昇につながります。二つ目に早期に有望なプロジェクトとコネクションを作ることによって良い関係性を作り、結果としてテンセットホルダーとしては安定した TGLP のジェムであったりインフィニティのエアドローをもらえるようになります。そして3つ目に、これは運営にとって大事だったと思うのですが、運営の手間やコストが減るということです。以前ですね、テレグラムでも前 CEO のジョナスさんがジェム交渉などでは時間をかけているというような話もあったので、まあ、そういったですね、ジェムを探す時間などが減ることは間接的にですね、ホルダーにとっても他のサービスの拡充につながる可能性があります。したがってですね、テンセットトークンの長期的な価格に期待されている方は、ある一のローンチパッドとしてフェームやエバードムのようにドーンとですね、祭りが起きるっていうのを狙っている方にとってはこの2番がですね、メリットにつながるかと思います。最後にですね、今後のテンセットに期待ができるのか、テンセットトークンを買うべきなのか、あるいは売るべきなのか、私なりの意見をお伝えします。まあ、前提としてさまざまな意見があるかと思います。私の場合はですね、初期からテンセットホルダーとして引き続きですね、ガチホをしてこの1ドル付近では買い増しをしていきたいと思っています。現在のテンセットの価格は 0.98 ドルと1ドル前後の価格にあります。バブルが弾ける前のテンセットは最大で6ドル、最近は3から4ドル付近を推移していましたが、現在は1ドル前後にあります。現在の仮想通貨相場は冬の相場であり、ここからさらにビットコインが落ちると一般的にアルトコインはよりリスクが高くなる可能性があります。テンセットも例外ではありません。そんな中でも冬の相場を踏まえて設計されて、さらに今の相場に
積極的にこれまでの既存ビジネスの実績をもとに新たにチャレンジをする先生と私は応援したいと思います。ぜひですねご覧になっていただいた視聴者の皆さんのご意見などもお待ちしております。今回の動画がテンセットホルダーの皆さんや新しくテンセットに興味を持った方の気づきがあれば幸いです。以上が今回の動画となりました。また概要欄には取引口座開設のリンクを貼っています。手数料オフなど特典があるのでご活用ください。最後までご視聴ありがとうございました。まだチャンネル登録されていない方は登録をよろしくお願いいたします。また取り上げてほしい内容がありましたらコメントお待ちしております。次回もお楽しみください。